吉永さん、こんにちは。こんにちは。今日は何を教えてくれるんでしょうか。今日は、うちで作ってるお茶ですかね。去年ぐらいから販売もしてるんですけど、標高600のお茶っていうパッケージを作っております。で、これは親父の代からかな、ずっとお茶をやってきて、だいたいこういう里山にはお茶畑があって、お茶畑をなんで作るかっていうと、その土が下に落ちないんですよね。土留めにもなるし、でその年中いろいろ管理をしてて、お茶はみんなが飲む嗜好品ですので、そういうことでずっとお茶を栽培しております。ちょっと自分も静岡の方の学校に行ってた時にお茶の勉強も遊びに行ってたかどうかわからないですがちょっと静岡の方で掛川とか佐久間とか行って見たんですけど、やっぱそこの人たちに聞くと、気温差が激しい格差があるところ、そしてそこにはそういう気温差があると霧が発生をします。うちあたりも結構標高600なんで霧がすごく発生するんですけど、そういうところのお茶が美味しいということを聞いてたんで、うちのはどうかなと思って、で一応荒茶品評会っていうのがうちの村でもあるんですけど、そこに 2,3 年前から出してるんですけど、なんと優等を取るんですよね、うちが。無名で出してるんですけど、そのお茶の味の審査会してもらうと優等にもう2回ぐらいなったんですけど、それを日向地区の方に持っていくと3等ぐらいにはなるんですよ。だから結構味としてはいい味を出しているっていうことは、うちの茶園のあるところは環境にはとてもいいんじゃないかなと思ってるところです。で作業内容としては、この前茶摘みをしたんですけど、その後に刈り込みって言って目を揃えてやる作業をやって、でその後に草取りをしたりとか、肥料をまいたりとかで、今年からなんですけど木工で出る木のくずですかね、あれを巻くとまたいいみたいで、それも入れて木工も一緒にお茶を作りにもっていうことで対応して、一緒に循環して肥料もやっていくような形になれば、もうちょっと有機農業がまた違う形でいい方向になるんじゃないかなと思っているところです。で、吉永さんは毎日その美味しいお茶を飲んでるんですね。そうですね、やっぱお茶を仕事の時もそうやし、ご飯を食べ夕食の時もお茶がないとあれです。娘では孫娘ですかねがちょっとダイエットでいろいろどの子のって言ってたんですけど、カテキンがいいみたいで、またこれ飲まんといかんねとかって言ってなるほど飲むみたいですけど、お客さんも何人かいるんですけど、販売もしてるんで、もしよければと思って今日は紹介しようかなと思って。なるほど。植えたのはいつ頃なんですか。植えたのはですね、俺が中学校ぐらいですかね。その植えたのっていうか、昔からある在来種とがあったんですけど、それをやぶきたっていう銘柄に変えて、そして全部植え替えて今に至って、こっちが煎茶って言って、針のような感じですかね。釜で入れて、そしてもんで、針みたいになるような感じのお茶です。釜入りと普通のこういう煎茶とあるんですけど、うちは煎茶の方、昔は釜入りも少しやってたんですけど、煎茶の方をやってる。でこっちの方がこのあれを取ってちょっと粗めの作りにはなるんですけど、白折れっていう方ですね。こっちは水出しとかスプーンで入れて普通の何ですかね、お茶をこす袋がありますよね、白っぽいティーパック、それに入れてこすと一晩置けば冷水のお茶ができる
簡単ですね。こっちはこっちの方が出やすいような感じで、こっちは出にくいんですけど、こっちは刺しが効きます。3、4回は刺して継ぎ足してお茶も出ますんで、両方それぞれ特徴がありますね。おー、なるほあったかいのと、あったかいのは煎茶の方で、こっちは白折れは冷たい方を持っていくんですけど、自分たちも結構重労働するんですけど、夏バテにもこれから暑くなってきて、そういう気候にも熱中症にもいい白折れの水出し茶が最高だと思います。ど。吉永さんのその肌のツヤツヤもこのお茶のおかげですかね。それはどうかわからないですけどね。まあ有機栽培を心がけて、有機栽培に近いような形でやるようにはやってます。これで言われましたけど、1回買って終わり？2回目？いや、2番2回目は昔は買ってたんですけど、もう1回だけ新茶一発勝負で新茶だけですね。いいとこだけ取って、昔はこう需要が多い時には2番茶とかは取ってたんですけど、もう1番茶だけの新茶だけを、取ってます。剪定はだから終わった後に剪定をして、また刈る前に1回剪定をして、機械で剪定をしてやります。茶摘みの前に剪定するんですかね。秋頃ですかね。秋頃剪定して、もう1回剪定をして、あんまりこう何回も切ってると芽がだんだん小さくなってくるんですよ。だからちょっと今回は家の前だけ中刈りにして、そしてまた芽をちょっと大きくしてっていう感じで、そうですね、4、5年に1回ぐらいはそうやってちょっと中刈りをして芽を大きくするっていう感じですか。なるほど。お茶が美味しいのはなんとなくわかるんですけど、そこ眺めがいいですよね。そうなんですよ。眺めがまあちょうど空も見えたりして、雲がかかったりして、また夕方になるとこう夕日も出たりして、眺めがいい環境にありますよね。お茶も気持ちよく育ってる感じですよね。そうですかね。眺めがいいですね。夏にはこっちの方がいいかなっていう感じです。水出しですぐ出るからですね。一晩で出ますわ。これから梅雨が明けて暑くなりますわ。そう、現場にお茶を持っていきますよね。吉永さんは熱いお茶を持っていくんですか、冷たいお茶を持っていくんですか？両方持っていくので、昼は弁当の時には熱いお茶も持っていくし、で仕事中にちょっと喉が渇いた時にはちょっと半分凍らせて置いとくんですよ。で朝行く時にまたそのペットボトルに入れて、普通のお茶を入れて、そして持っていくとちょうどいいぐらい。ちょうどいいぐらい。冷たい。冷たい。両方いけます。冬はもちろんあったかいお茶ですね。あったかいお茶ですね。じゃあいつも現場に一緒に行ってるお茶ですね。ですね。欠かせないお茶ですね。標高600メートルのお茶。こうで吉永林業気心っていうのを入れて、まあそのネーミングを作って、去年ぐらいからかな売り出してるんですけど、まあぜひこう味わってもらいたいなって、こういう里山で作ったお茶、もうこれまあ映像も見ると分かると思うんですけど。山奥で標高600なんですよね。だからそういうとこからこう届けた、まあ町場の方にも茶園とかこういろいろあるんですけど、奥の方がきっと気温差もあるし、霧もものすごく出るし美味しいと思うんですよ。その味をちょっと知ってもらいたいなと思って、試しにどうかなと思って。数量限定で。そうですね。 YouTube を見てる方限定で。そうですね。今回はそれでまあちょっと
自分が作ってるお茶もちょっと試飲してもらって、美味しければまた来年からっていう感じで使ってもらえればありがたいなと思っています。ぜひお願いします。自分はまだ初心者でえらい失礼なんですけど、クルカラ村で販売所があるんで、そこに、出したいと思います。できればそこを見てもらって注文をしてもらえればありがたいな。ぜひ一度お試しください。お願いします。ありがとうございました。ありがとうございました。